グループコンペティションフライティ8番アレヌイタヒチタヒチヌイパエア地方テバヒネとターロアその娘の物語。娘の名はテバヒネモエやイテオプアラウ。並外れた忍耐力、試練に向かう勇気と深い愛が眠れる翡翠色の花を咲かせる。曲はテバヒネモエやイテオプアラウです。